こんにちは、ローリンプーです。今回はですね、ベンダー様より商品が送られてきましたので、その商品をご紹介させていただきたいと思います。今回はですね、こちらですね、ドライブレコーダーになります。前後カメラですね、前のカメラ、リアカメラということでセットになっているドライブレコーダーということになっています。このドライブレコーダーですね、とにかくね、お値段がね、お安いんです。今レビューさせていただいている段階で3980円だかな、4000円弱ということで、非常にお安いドライブレコーダー、本当にね、ベーシックなドライブレコーダーになっています。 GPS ありません。Wi-Fi でスマートフォンと連携するありません。でもお値段がお安いです。しかしですね、これ 2K なんですよ。このフロントの方はですね、2K で記録することができるということで、お安くてベーシックなんですけども、画質は 2K になっています。リアカメラの方はですね、720p HD 画像ということになります。フロント側の画角が170度ということで、広角ですね。一般的なドライブレコーダーと同じだと思います。そしてリアの方もですね、140度という広角で、一般的なドライブレコーダー、この手のものと大体仕様的には同じです。GPS なくてもいいよ。とりあえず、ちゃんと記録さえしといてくれたらええよということであればですね、これ4000円弱で 2K の高画質が撮れて、前後カメラということで、非常にね、扱いやすいカメラじゃないかなというふうに思います。この後ですね、もうちょっと詳しくですね、メニューなんかを見ていきたいというふうに思うんですけれども、非常にシンプルなんで、メニュー構成も少なくてですね、非常に扱いやすいドライブレコーダーじゃないかなというふうに思っています。それではですね、メニュー構成あたりですね、見ていきたいというふうに思います。どうぞ。メニュー構成等ですね、設定なんかを見ていきたいというふうに思います。今ですね、電源コードはですね、これモバイルバッテリーの方で動かします。リアカメラも接続をここしています。エンジンスタート。はいはい、このようにですね、起動します。はい、いかがでしょうかね。自動的にはい、録画がスタートされます。フロントカメラ、こちらですね、リアカメラが映っています。非常にね、綺麗に見える液晶画面かなというふうに思います。エンジンを止めたと思ってご覧ください。ポチッ。はい、10秒後に電源を切るということで、一定時間ですね、記録をした後、電源がですね、オフになるという機能になっています。はい。それではもう一度エンジンをかけたと思ってみてください。はい、このように起動して、そしてですね、また録画が自動的にスタートということになります。録画の方のですね、スタートストップっていうのはね、こちら側になるんですけど、このボタンを押していただくことになります。ポチッと。はい、今録画がストップしています。左側、こちらがですね、マイクロ SD カードの挿入口になります。ここ3つボタンあるんですけど、真ん中がメニューボタン、そして上下がカーソル、移動用の選択用のカーソルボタンになっています。今度こちら側なんですけども、こちら側ですね、一番上がですね、録画のスタート、ストップ、あと決定ボタン
ということになっています。こちらがですねモードの切り替えボタンということで、今ですねここでビデオのモードになってます。ここボタンを押していただくと、はい、写真のモードに切り替わります。そして先ほど言いましたここのボタンを押していただくと写真、はい、っていうふうに撮れるようになります。でまたモードボタンを押していただくと今度は撮ったものを再生するモードになります。はい、そしてまた元に戻るということになります。こちらがですね映像をですね消したくないな、上書きされたくないなというような場合にですねファイルをロックするボタンになっています。こちらのボタン、一番下のボタンがですね、画面のオンオフですね。こうポチッと押すと画面が消えます。もう一度押すと画面が表示されます。基本スクリーンセーバーで設定した時間になると画面は消えるんですけども、消えてみたいなという場合はこちらのボタンをピュッと押していただくとまた表示されます。長押しをするとですね、電源を切ることができます。はい、このように。そしてまたこちらですね、長押しをすると電源を入れることができるようになっています。はい。また自動的に、はい、動きましたね。はい、止めます。はい、そうしましたらですね、メニューの方ですね、こちらのボタンを押してみます。はい。はい、そうするとですね、こちら、今、ビデオの状態の設定、メニューが表示されています。解像度。はい、2K です。はい。で、もう一つがなぜかいきなり 720p ということで、1080p がないという面白い設定になっています。そして、ループ録画の時間の設定、それから表示モードということで、この画面のレイアウトの設定なんですけれども、今、デフォルトはですね、ピクチャーインピクチャーということで、フロントカメラが一番大きくて、リアカメラがちっちゃい小窓になっているという設定になっています。スピリットビューということで、分割ですね、前と後ろを縦分割をして見るという表示。フロントカメラだけ、リアカメラだけという設定ができるようになっています。はい。そしてですね、WDR 機能ついてるんですね。トンネルを出たり入ったりっていう時にね、非常に役に立ちます。それから露出の設定、動体検出、音声ですね、の記録のオンオフ。それから日付のですね、記録するかどうかですね。それから G センサーの感度、駐車監視、それからナンバープレートの設定、それからリアカメラの見え方をバックミラーのように見せる場合はですね、こちらの方を設定していただくと、バックミラーを見ているようにリアカメラの映像を見ることができます。はい、以上ですね。はい、ちょっとね、もう一つ押していただくと、基本的な設定、日時設定とかですね、スクリーンセーバー、電源オフ、周波数の設定、操作音、それから起動音楽、言語、で、SD カードのフォーマット、初期値に戻すバージョンということで、本体の設定になります。で、もう一度押していただくと元に戻ります。今ですね、ビデオでした。今度もう一回、こちら側のモードの変更をします。カメラになりました。この状態でメニューを見るとですね、はい、解像度がですね、カメラの設定の内容に変わります。はい。そして連続撮影。今1枚ずつしか撮れませんでしたけども、これをオンにすると連続で撮れます。で、画質、それからシャープですね。それからホワイトバランス、ISO、ISO の設定ですね。露出補正、日付を書き込むか書き込まないか。っていうあたりの設定ができます。そして次送るとまた同じく、先ほどと同じく本体の基本設定ということでですね、本当にね、シンプルです。使いやすいです。ちょっとモード戻しとこうかな。どうでしょうかね。非常にね、これね、GPS とかないんで、逆に非常にシンプルで使いやすいな、というふうに思います。定期的にね、ちょっと時間、日時の方はですね、修正してあげる必要があるんですけども、非常にね、扱いやすいなと、私は個人的に思ってます。そしてこの液晶も非常に美しく映ってて、見やすいな、というふうに思います。はい。で、はい。で、これ再生モード、今ビデオの方ですね、なってますので、これピュッとするとこういう風にですね、再生することができるようになっています。非常にね、お手軽にできます。で、これ写真ですよね。はい。ちょっとね、1枚しか撮ってないんで1枚しかありません。はい。はい、いかがでしょう。ね、非常にね、シンプルで分かりやすいメニュー構成になっているという風に思います。実際にですね、車に取り付けた映像ですね、それからサンプル映像を引き続き見ていただければなという風に思います。どうぞ。
リアカメラの方はですね、ちょっと今もともと取り付けてるカメラの、リアカメラありますけども、こちらですね、こちらに取り付けています。非常にね、取り付けやすいリアカメラじゃないかなと思いますね。はい。ケーブルの長さもですね、適当な長さということで、私の車の方は取り付けすることができました。このようにですね、車の方ですね、吸盤タイプですね、フロントガラスの方ですね、取り付けました。エンジンの方、かけてみたいなというふうに思います。はい。このようにですね、起動してですね、はい。点滅して、自動的に録画が始まっています。はい、それではですね、エンジンの方を止めてみたいと思います。はい、しばらく経ってから電源が落ちる。はい、このようになります。はい、またエンジンの方を入れてみました。はいはい、自動的に録画が始まります。はい、でですね、よくドライブレコーダーで注意しなければいけないのがですね、電波障害ということで、今ねちょっとねここね線抜いてるんです。で今地デジの方ですね、車についてる地デジの方なんですけども、ちょっとねこれね電波障害があるみたいなんですね。はい、入れますね。よいしょ。はいはいはい、そうするとですね、はい、ご覧のようにですね、地デジがワンセグにちょっと変わってしまっています。はい、少しね、ここ電波障害をですね回避する、あれコイルっていうんですかね、をつけた方がいいかもしれないですね。それか電波が出ないようにしておく必要があると思います。まあ、この辺はですねお安いので、トレードオフっていうのは出てくるのかなというふうには思いますけども、ちょっとねもし車でご家族がですねテレビを見られるようであればですね、綺麗な地デジっていうのがですねもしかしたら影響出るかもしれません。たまたま私の車がそのテレビのアンテナがですね、上部にあるのかなというふうな気はするんですけども、電波障害には問題ありかなっていう風な気がします。
いかがでしたでしょうかね。画質の方はですね、1080p のですね、この手のドライブレコーダーに比べると少しいいのかなという気はします。ただ日経っていうのが先日ご紹介させていただいた3つのカメラで録画するドライブレコーダーですね、ご紹介させていただきました。こちらの方がですね、フロントが 4K、 リアがフル HD 1080p ということなんですけども、インナーカメラ3つ目ですよね、室内側のカメラを使うとですね、フロント側は強制的に 2K になるんですね。そちらの 2K の映像と比較すると、全然追いついてない感があります。はい、かといって 1080p の映像と比べると 1080p よりは上回ってるかなっていうことで、 2K と 1080p の間みたいな感じの画質かなって私は個人的には思いました。それとですね、気になったのはですね、 WDR でですね、トンネルの出入りとかですねっていうのがあった時に一番よくわかるんですけれども、暗くなった瞬間にですね、ちょっとピントが甘くなるっていうんですかね、画質が荒くなるのか、ちょっとその辺は分かんないですけども、ぼやっとした感じになるんですよね。夜間の方もですね、ぼやっとしたような記録ということで、夜にはちょっと向かないのかなという気はします。実際お値段がですね、とてもお安いものなので、取り急ぎと言いますか、とりあえずというような方はですね、もうお安い金額なので、同価格帯のですね、フル HD よりはですね、 2K と言われているこのドライブレコーダーがそこそこの画質なのかなという気がしました。はい。あともう一点ですね、気になる点は、先ほどお話しさせていただいた通りですね、ドライブレコーダーの電波障害問題といいますか、電源のところから電波障害が出てですね、地デジの方の電波にちょっと影響が出ていると、まあ、下手するとですね、安全機能なんかにもですね、影響したり、あとはスマートキーなんかにも影響出ることがあるんですけども、今回のカメラの場合はですね、地デジにちょっと影響があるかなというふうに思います。地デジをですね、お使いになられている場合はですね、ちょっと対策が必要ですし、また車によってはですね、アンテナの位置とかがですね、違うところにあって影響がないということもあると思うんですけども、私の車はちょっとね、電波障害が起きて地デジが受信できずワンセグになったということは事実としてありますので、その辺はご承知おきいただいた方がいいかなと思います。とりあえずですね、値段が安いので、値段が安くてそこそこ画質ということですね、なかなかね、お手頃価格のドライブレコーダーかなというふうに思います。ナンバープレートがですね、きっちり読めるかというとですね、まあフロント側はまあまあまあ見れるかなと。ただ夜間はですね、ちょっと見れないかなと。で、リアはですね、出てるドライブレコーダーもみんな同じようなものですね。ですからまあ相対的に言うとですね、ナンバープレートをきっちり記録するというよりも、万が一起こった時の状況をですね、記録するにはですね、十分役立つドライブレコーダーかなというふうに思います。全くつけてないよりはですね、絶対安心感はあると思います。やっぱり綺麗な画質がいいなという方はですね、もっとお値段のですね、2倍3倍するようなドライブレコーダーをですね、つけていただいた方が確実かなというふうに思いますけども、とりあえず試してみたいなというような意味ではですね、このドライブレコーダー、いいんじゃないでしょうか。はい。いかがでしたでしょうか。参考になりましたでしょうか。それではまたご覧になってください。さよなら。